と反膜腰筋を含んだハムレのワークなんですけど、まあ、多分見えると思うんですけど、ハムスリングスがこう起きてて、彼そのさっき言った通りなんですけど、この二頭筋と反膜腰筋、半筋腰筋の間がなかなかこう判別しづらい。こういう人はスポーツしてたり、あのハム硬い人の特徴だと思うんですけど、この間を筋腹と筋腹をあのみかんの房を剥がすようなイメージで、ストレッチ両方これ何で仰向けでやるかというと、こっちの方が膝が曲がってるので、まあ、筋がリラックスしてるからです。で、反膜腰筋が今度内側にこう走ってると、そこを内側に倒す。付着部と腱の部分を、そうあまり大きくは動かしてないですけど、イメージで言うとこういう感じで、腱とか付着部の方が固有受容器が多いので、そっちに刺激を与えると、まあ、反応も早いです。